の新山口です。10分ほどで終点の新山口に到着します。新山口駅は平成15年まで小郡駅と呼ばれていました。新幹線山陽本線、山口線、宇部線が集まっており、山口県の交通の要衝となっていることから、小郡は古くから鉄道の街として栄えてまいりました。駅の一番乗り場には、小郡駅としての歴史を後世に引き継ぐために、旧駅名表示板が保存されています。山口の陸の玄関口である駅の南北自由通路には約140種類の山口の植物で作られた垂直の庭があり、通路を歩いてみると鳥の中にいるような感覚が楽しめます。次は終点の新山口へ。
とうございました。DL 山口号の旅はいかがでしたでしょうか。まもなく終点の新山口に着きます。お出口は左側2番乗り場の到着です。乗り換えのご案内をいたします。新幹線広島、岡山、新大阪方面のぞみ54号東京行き17時50分11番乗り場、こだま862号新大阪行き18時1分同じく11番乗り場、小倉方面こだま855号博多行き17時44分12番乗り場、桜565号鹿児島中央行き18時27分同じく12番乗り場です。新幹線をご利用のお客様は2階新幹線乗り換え口へお越しください。山陽線甲府徳山方面岩国行き17時34分4番乗り場、宇部小野田朝方面下関行き17時33分7番乗り場、宇部線アリス常滑宇部新川方面宇部線宇部新川行き18時24分8番乗り場です。お降りの際にはお忘れ物がございませんよう網棚や椅子の上などデバイスをお確かめください。それでは自然と的に恵まれた山口線がいつまでも末永く愛され親しまれることをお願いし、ファンの皆様とお別れします。今日は DL 山口号にご乗車くださいましてありがとうございました。また感染症対策にご協力いただきましてありがとうございます。またのご乗車を心よりお待ちしております。この先もどうぞお気をつけてお帰りください。最後までご視聴いただきありがとうございました。もしよろしければチャンネル登録と高評価、コメントをよろしくお願いします。